おいしい。ちょっと食べて。まだない。まだ食べよ。まだないよお前。これ行けるところまで行こうや。これ何分かかるんやかな。しかも冷凍ってなっとるやん。2回押しとけ。なんかじわっと出てきたよ。うわあ、もういいじゃん。もういいやろ。だってこいつ30秒。頑張ってみる。うわあら、ジュジュいいよお前。絶対この中今いい匂い。もういいやろ。もう危ないって。だろ。湯気が。やだ匂い。19ってな。あ、19秒。どう？おいしい。かけのまま食って。かけのまま食って。甘み増しそうやけどな。甘みゼロ。これはまずい。